11年前の2月、何もない湖の駐車場で、ガリガリの猫が寄ってきた。よろよろと、俺たちの前に来ると、ベタンと腹をつけて座った。動物に無関心だった俺は、汚え猫だなと、思っただけで、他になんとも思わなかった。猫を飼っていた彼女が、その猫を撫でながら言った。こんなところにいたら、病気で死んじゃうね。単細胞の若者だった俺は頭に来た。何、こいつ病気なのか？死ぬと分かってて放っておくのは、殺すのと一緒だろ、何言ってんだおめえ。ドライブは中止。そのまま、膝の上に乗っけて車を運転して帰った。顔は目やにだらけ、鼻水で鼻はガビガビ、尻から出てきた海中がズボンの上を張っていた。くしゃみで車のドアはベトベト、コホコホ咳をして、ダンでゴロゴロ言っていた。どうするの、その子？治るまで俺が買う。じゃあ名前は？タンが詰まってるから、タンスケ。変な名前。うるせえ。獣医によって、虫下しと風邪の薬などをもらって帰った。風呂場で綺麗に洗って、とりあえずシシャモとちくわを食べさせた。腹がカチカチになるまでがっついていた。ベッドはダメなマンションだし、治って暖かくなったら逃がすつもりだったが、一週間で方針を変えた。あっという間に丸々と太り、誰が見ても、目を細めるような、人懐っこい顔になり、夕方になると、俺の帰りを玄関に座って待つようになった。もともと飼い猫だったようで、トイレは最初からできた。車に乗るのが好きな変な猫だった。人間も同じだろうが、食べ物で、苦労したせいか、すごい食いしん坊。冷蔵庫が開くたびにダッシュで駆けつけ、何もくれないとわかると、わざと歩くのに邪魔なところに寝そべって、俺に抗議した。かつては歴戦の強者だったようで、耳は食いちぎられてかけ、尻尾は折れたまま曲がり、怪我の後のハゲがあちこちにあった。当時はわからなかったが、相当年を取った猫だった。歯が何本も抜けていて、筋肉も細かった、一日中じっとしていて、食べる時以外に走ることはなかった。ちょうど一年後、俺はタンスケの誕生日を勝手に決め、仕事帰りに、誕生日プレゼントとして、1個1000円のカニ缶を買って帰った。普段は、脇目も振らずに食べるタンスケが、一口食べるごとに俺の顔をじっと見ていた。なんだよ、俺でも食ったことないんだぞ。早く食わないと、俺が食っちまうぞ。いつも通り、缶の底がピカピカに光るまで食べたのだが、無理をして食べているように見えた。誕生日の2、3日後、食欲がなく、朝からぐったりしているので、いつもの獣医に連れて行った。検査の結果、腎臓が悪いことがわかり、即日入院となった。先生が抱き上げようとすると、必死に俺の肩に登ろうとした。先生に抱かれて、診察室の奥の部屋に行くとき、ガラスのドア越しに、見えなくなるまで俺をじっと見続けていた。あの時の悲しい眼差しを、俺は生涯忘れることはないだろう。雪のちらつく朝、痩せた体に一輪の花を乗せて、タンスケは大好きな車で、俺と一緒に家に帰った。大工の弟に頼んで作った小さな棺に、俺の写真と、大好物だったちくわを入れて、タンスケに出会った、湖の桜の木の下に埋めた。今となればわかる。湖からの帰り道、あれはタンが詰まっていたのではなく、嬉しかったんだと。今日も、壁にかかったコロコロのタンスケが、行儀よく座って俺を見ている。お前がいなくなって、十数年経った今でも寂しいけど、それは俺の勝手だから我慢するよ。変な名前つけて悪かったな。タンスケ。でも、今家にいるお前の後輩も、変な名前だから、勘弁しろよ。